新人の天のじゃこ役はあのでした。あ、この子新人さんなの。天のじゃこです。俺たちは英雄の。英雄ってそんなに偉いんですか？え、生きてるだけで偉くないですか？あ、いや、まあ確かにね。二人に会えるの楽しみにしてたのよ。してないです。天のじゃこなんだね。若いね。若いでまとめないでください。若いね。若者のスマホデビューは応援割、機種代も超お得。ちなみにおいくつ？言いたくないです。若いね。自分も好きなものをはっきり好きって言えない天のじゃこなとこがあるので、そういう役で三太郎の世界に入れて嬉しかったです。あ、緊張はしたんですけど、すごい現場の雰囲気が楽しくて、皆さんが優しくて楽しかったです。よかった。面白かったよね。なんかね、うん、初めてのキャラクターで、うん、あのさんがっていう意味もそうだけど、うん、あのこの天のじゃこがね、そう、役としても新しい感じでしたね、うん、いや面白かったです。ちょっと新しい、はい、なんか CM になったなと思ってます。あのちゃんのなんかこの雰囲気、独特な雰囲気が、うん、なんかこの三太郎といい感じにマッチしてたんじゃないかなっていうふうに思ったので、うん、はい、オンエア楽しみにしたいなと思ってます、うん、なんか三太郎って結構いろんなキャラクターが出てくるから、うん、なんかすごいいいスパイスになったなっていう感覚が私の中ではすごく強いです、うんうん、逆に違和感のまんまで良かったというか。そうですね、うん、いい意味でのなんか、うんうん、噛み合わなさが面白いみたいな。嬉、うん、はい、しいです。あのさんが普段バンドとかやられてるっていう話を聞いて、うんうん、音楽をね、はい、歌の中ではわりかしシャウトしたりとか、うんうんうん、いろいろそういう面もあるということで、うんうん、プロフィールを教えました教えていただきました。あのさんのこの喋り方に引き込まれちゃって、うんうん、なんか半分入ってないというかそういうこともあったけど、今回は遅く喋ってくださいっていう、ね、ちゃんとね、いつもは早く喋ってってよく言われるのに、うん、この現場では遅く喋ってくださいっていうのを初めて言われたから、ちょっと混乱してるあのさんを初めて見ました、うん、はい、初めての経験でした。ゆっくり喋ってって言われることが、はい、うん、逆に自分がね、天のじゃこっぽいっておっしゃってたから、はい、あのちゃんは何かあるのかな。僕は結構ファンの人とかにも好きですとか応援してますって言われても、うん、あっそって言っちゃうんですよ。あっそう。でもすごい嬉しくて好きなんで、ちょっと今年はちゃんと気持ち伝えれるようにしたいです。今回の役にぴったりな、うん、でもそれが嬉しい可能性もあるよね。でもあっそって言われることが、うん、そうですね、あ、ファンからしたらね、うんうん、朝結構散歩するんですけど、その散歩コースが結構その小学生たちとも一緒になったりして、結構もう 7,8 人名前を覚えるぐらいになってて、うん、でその子たちとこう話してたりするとまたこう大人とは違う会話をできるので、まあちょっと若いレベルがだいぶ若くなっちゃいましたけどそういうの面白かったりしますよね。なんかトイレの花子さんの話になってその小学校で出るトイレがあると、うんうんうん、奥から2番目のトイレに花子さんが出るっていう話をしてたんで、俺は、その花子ちゃんは出んねやって言うたら、ちゃん付けダメだよみたいな。いや俺からしたらもうだいぶ年下やからちゃん付けでいいやろ、いやダメ、さんって呼んでくださいみたいな話を花子さんのね、はい、されたっていうだけの話です。大型バイクの免許を取りたくて。すごい。なんか今まで原付バイクを乗ってたんですけど、うん、去年骨折、顔骨折しちゃって事故って、うん、で、うん、まあ、原付もう乗っちゃダメって言われてるんで、うん、大型バイクの免許を取って乗りたいと思ってます。バイクがダメじゃなくて原付ダメって言われ て言われてます。だから大型だったらいいんちゃうかなと思って、はい、なるほど車とかじゃなくてバイクがいいです。なるほど、
新しいね。しかも中型行かないで大型行くんだね。トンチが効いてるよね。天の尺だね。天の尺なのかな。ってダメって言われてるんでしょ。そうね、そう。バイク乗ったら、はい、あ、でも大型はいいって言われた。そんな人いない。いないですよ。まだ言ってない。言ってはないけど。じゃあ今多分びっくりしてる人がどこかにいる、うんうん、そうだね。まず中型免許取んないとね。そうです、ね、中型から大型へ、うんうん、なる